こんにちはったらこんにちは、いつもです。今週もダイソーの人感センサーケーブルで遊んでいます。前にトイレの猛暑対策でやった LED ライトファンの人感化なのですが、実は弊社にはトイレが2箇所あったのです。しかしあれをもう1回やるのはちょっとめんどくさいです。あとこの LED ライトファンがどこに行っても見当たらなくなってしまいました。コンセプトが斬新すぎたんですよ、きっと。というわけで、もっとお手軽にモスト対策をやろうということで買ってきたのがこれです。 USB ファン300円。これは裏側にスイッチがあるだけのシンプル構造で、風量調整もありません。逆に言うと人感センサーケーブルで制御するにはぴったりの製品です。ただトイレで使うにはちょっと風量が足りない、1個でダメなら2つ並べればよいのだ、というわけで2つ買ってきました。これに人感センサーケーブルを2つつけるのもあんまりなので、2つのファンを1つにまとめる工作をしました。それでは開封していきます。パッケージはこんな感じ。中身もシンプル、説明書もなし。裏にはオンオフスイッチ、特に説明も入れませんね。 USB 電源を挿して動作確認。風力を見てみましょう。LED ライトファンと比べるとやっぱり風量が少ないですかね。それでは工作を開始します。適当な位置でケーブルを切りまして、被覆を外します。USB 端子側も同様に被覆を外します。二つ目のファンもケーブルを切って、被覆を外します。本体側の配線の被覆を抜いて、もう片方も同様に。2つを寄り合わせて、ハンダ付けをします。今度は USB コネクタ側の配線を抜いて、予備ハンダして、本体側の配線につなげて、熱収縮チューブで保護します。外側も熱収縮チューブでカバーして、作業は終了です。では動作を確認してみましょう。人感センサーケーブルを取り出します。ファンと USB 電源につなぐと回り出しました。動作は問題なさそうです。机から離れて1分ほど待ちます。停止しました。人の動きを検知すると動き出します。問題ありませんね。トイレに設置してみました。
扉を開けて、センサーはここです。ファンが回り出しました。問題ありませんね。というわけで今週は人感センサーケーブルを使ってダイソーの300円卓上ファンを2つつないで人感化というのをやってみました。実際トイレで運用しているのですが、やっぱりないよりはだいぶ助かります。前のと比べてとても簡単なので、よかったら試してみてください。さて、ここまでご視聴ありがとうございました。よかったら高評価ボタンぜひお願いします。まだの方はチャンネル登録もよろしく。次は何をしましょうか。予定は未定ですが、また次回よろしくお願いします。